はい、というわけで、今は大阪2日目の最終日のライブが終わった直後、はい、直後でもないのか、うん、ホテルに戻ってきました、はい、ありがとうございました。いや久しぶりのもう開幕って何言ってるか全然わかんない久しぶりの、大阪公演でございましたけど、はい、2日が本当に楽しかったです。ありがとうございました、はい、今日のね、ソープオペラクラシックさんでの、テイクザット、はい、ライブもですね非常に盛り上がりまして、はい、大阪の皆さんそしてあの共演のアーティストの皆さん、うん、本当にあったかくてですね本当に素晴らしい時間を過ごさせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。なんかねすごいあのいろんな方から声かけていただいて、うん、あのドリップパックを持ってったんですけどね、うん、あのミスターグッドの、はい、売り切れましてね、ありがたい完売ですよ。まあやっぱあの来た時よりも荷物が軽くなって帰るっていうのがやっぱこの遠征の ねありがたい、はい、ところなので本当にあの皆さんありがとうございました。また大阪来ますんでぜひ、そして大阪公演にね今日来れなかったという方も、うん、ぜひまた次の大阪公演のオープンのライブに来てください、はい、よろしくお願いします。で、今回はですねちょっとライブ DVD を映像を回しておりましたので、はい、その一部をですねちょっと皆さんにも、大阪での公演はどんなだったのかっていうのをですね、はい、ご覧いただければと思っております。また、大阪ライブ大阪以外もいろいろ行きたいですけどね。そうだね、うん、あのいろいろ回りたいなと思ってるんで、うん、あのぜひぜひ後半、のライブいろんな各地でお届けするのを楽しみにしていただければと思います。それでは、ライブ映像を最後にお届けをしたいと思います。見てください。どうぞ。ありがとう。 Once upon a time で始まるストーリーならそろそろ誰かがの40のリチャーズなんて助けに来てくれるのに You already know this おとぎ話みたいにいかないことをだから今日も繰り返す Rewind that it and play that again このままでいいわけはないと悩み続けてるハートをただ一人では動けないでいるのなら閉じてた目を開いて殺してた声を上げていつだって君を思う僕を呼んで Oh Mr. Good Oh Mr. Good 悲しみの終わりの始まり僕が離れるのは君のためのだ Oh Mr. Good Oh Mr. Good その君の隣で一人じゃないって歌うから私のスタートため息が合図じゃ素敵なことが逃げてゆきそうでしょ君が過ごす毎日の中潜んでる憂鬱悩みも痛みも全部隠さず話してくれたら言葉にして僕に伝えてくれたら約束する必ず君を笑顔にするからだからね Mr. Goods Oh Mr. Goods 悲しみの終わりの始まり僕が奏でるのは君のための歌Oh Mr. Goods Oh Mr. Goods いつも君の隣で一人じゃないって歌うから三拍子チャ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 ありがとう。息を止めてた日々も色の中景色もこぼれ落ちた涙も離れてしまった手さえもきっと意味があるから Oh Mr. Good Oh Mr. Good 悲しみの終わりの始まり僕が奏でるのは君のための歌Let us go, Mr. Good いつだって君の隣で一人じゃないって歌うから一人じゃないって歌うから No, no, no Oh, Mr. Good Oh, Mr. Good今日なんか元気
元気、うん、でも元気じゃないよね実際ね。実際はね、うん、今日右足ちょっと捻挫してるんですよ。そう、カズさん、かわいそうでしょ。中学生みたいでしょ。3日前にね足を重いにくじきましていや本当ねパンパンに腫れてんのね。そう、昨日ね、昨日あのおもわれさんと、うん、お昼の時間帯にライブさせてもらってね、そうそう、で、はい、で終わった後夕方ホテルに戻って靴下脱いでみたらもう足パンパンの超内出血してるみたいな。もう笑っちゃった。だから今日皆さんあの物販コーナーでね僕らご挨拶最後させていただきますから、うん、軽く右足だけ踏んでから帰ってください超痛いやつだ明日帰れないぐらい踏んでから帰っていただければと思います、おもわれさんと僕ら経歴というかその、はい、まあ、芸歴って言っていいんですかね、うん、が一緒でして、あの去年か去年の、10月で、うん、結成して20周年を迎えました。ありがとうございます。ありがとうございます。それを記念して、去年アルバムを1枚出させていただきました花鳥風月というアルバムなんですけれども、そのアルバムの中から2曲続けてですねお届けをさせていただきたいと思います、どちらもミュージックビデオになっている楽曲なので、ぜひ気に入っていただけたらそちらのミュージックビデオの方も見ていただけたらとっても嬉しいです。まずは1曲目透明という曲をお届けしたいと思います。聴いてください。どうかでこの街は大きく変わる。世界は何も変わらない、きっと僕の中だけなんだ。君のいる世界の美しさを知らないままでいたらどんな気持ちでいただろう。どっちが良かっただろう。好きすぎる薬みたいに気づけば頼ってしまう。ただただ純粋だった思いが濁ってゆく。胸の奥が痛いのはきっと君のせいなんだって。心臓の音がうるさすぎて止めたいくらい透明に過ぎていたい。何も聞きたくなくて深い深い水の中に沈んで音の聞こえない世界で君を忘れようとする日々はやっぱり苦しすぎて忘れられるはずもなくて呼吸より先に早く君の声が聞きたい。胸の奥の痛みすら進めるくらい強い僕になれたならまだそばにいれるだろうか。胸の奥が痛いのはきっと君のせいなんだって。心臓の音がうるさすぎて呼吸を止めたいくらい。欲張りになってしまう僕がいて、すぐに乗り出すこの想いを抱える自分が嫌い。胸の奥が痛いのはきっと君のせいなんだって。心臓の音がうるさすぎて呼
流れる生活の音、いつの間に、モノラルのメロディー、誰かの心なく詰めたい言葉が耳を塞いだまま、優しい君には優しい音が似合うから、冷たい言葉が消えるようにそばで歌おう、人一倍真面目な君だから、きっと他の誰よりも無理しちゃうんだろう、自分のこと嫌いだなんて言わないで、少なくともあなたがいて僕は幸せ、幸せ。